皆さんこんにちは、ただいまひろです。今日はなんと、私が大好きなスマブラです。でもスマブラはめちゃくちゃ下手です。では早速やっていこうと思います。操作が怪しいんですけど、ちょっと温かい目で見守ってください。カービィ、マリオとリンクとヨッシー。誰かを狙う。強い。カービィ、むしろこれ強いのでは。こう、あ、いけいけ。そしてヨッシー後ろから、後ろからヨッシー失敗しちゃいました。あ、なに怖い、めっちゃ怖いんですけど、これどうしたらいいんですか。あ、死んでる。セーフ。カービィ、このなんかプクプク受けるのいいですよね。あ、怪しい。待って、どうやって取るんですかこれ。ちょっと待った。振り回される、あの弾に。地獄。マリオが運が悪かったということで。あ、モンスターボール捨てちゃったじゃないですか。何ですかこれは。あ、回復？いけないですね。あ、待って、返して。それこれアイテムどうやって取るんですか。何ですか急に。ほらほら、お、何、おー、これリンクやれますね。え、なんでリンク強っ。よし、もう一回挑戦者が現れました。プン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 、イエーイ、勝ったー。ネス参戦。あ、せっかくネスあれなのに、ネスいないですね。待って、自分どこ。やばい、やだ、ドンキが暴れてる。これ絶対サンデルじゃない。攻撃できない、誰のことも。やばい。おっ、誰かのこと吸い込む。ピカチュウ、あ、かわいい、めっちゃ。やばい、サブスから離れろ。うわー、うわー、
猿の猿。仲間に棒人間を加えた。これサムスが強いやつだ。よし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 、なんかドンキ吸い込んだら力はめっちゃ強い。これは勝ちたいところ。挑戦者が現れました。ブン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 。これは誰ですか？ゼルダ。ゼルダの冒険。ゼルダ参戦。可愛かった。ちょっとなんかやりたいことがあるんですけど。これがやりたかったんです。ヨッシー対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 ヨッシーです。はい、ヨッシーの強さはみんな激強ヨッシー、激強ヨッシーなんかえ、どれ自分、自分が分かんない、やばい、やばい、自分が分かんない、待って待って待って、はあやばいじゃないですか、強すぎる。ねえもうやばい。え、どこ行ったし。ああ。何が起きてる。一匹。ちょっとね、質感がね、若干この 7P の人とは違いますからね。弱かったんですけど、青ってすごい悲鳴が、青私のヨッシーは8位のヨッシーです。まあどう見ても分かるのはもう HP のヨッシーが下手すぎるっていう。あ、もう邪魔しないでください。クッパじゃないですか絶対。あ、クッパだ。え、負けたんですけど。でもちょっと強すぎるんで、このヨッシーたち、雑魚にします。はい、来ました、運命の決戦。ヨッシー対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 ヨッシー。まず自分がどこにいるか、一番上にいる、てっぺん。でもこれさっきと動きが全然違う。戯れてますよこのヨッシーたち。あ、見てください、もう歩いてるだけ。なんか自分ここにいて何も違和感ないんで、多分このレベルなんだろうなって。ああやばいやばい、喧嘩しないで、喧嘩しないで、みんな喧嘩しないで。もうどこにいるか分かんなくなっちゃう。なんか緑じゃなくて自分のカラーもっと別にしたらいいのかな。もう嫌ですよこれ、また負けるじゃないですか。あー、ちょっと待った、終わったわ。上手くなるためにこれから練習に励もうと思います。修行の日々です。で、クッパとピット、手に入れようと思います。それじゃあ皆さん、今回の初スイッチいかがだったでしょうか。
とっても強かったです。とってもお上手でした。操作天才ですね。あ、数々の言葉ありがとうございます。そう思っていただいた方はぜひ、高評価チャンネル登録よろしくお願いします。そう思ってないよって方もぜひ、まあ少ないとは思うんですけれども、よろしくお願いします。ただいまひろでした。